今回は遠軽町瀬戸瀬温泉瀬戸瀬温泉ホテル。遠軽市街から車で20分、緑深い原生林に囲まれた秘境の湯。ちなみにこの辺りは余裕の電波なし時代だよね。電波ないところ走ると若干緊張感が出るよね。余裕でクマさんも出そうだしね。昭和31年に林業組合によって開発開湯。瀬戸瀬の地名はアイヌ語の鳥の巣の多いところを意味する瀬戸市に由来。昭和後期年代に建物の老朽化や近傍の公営温泉施設などに客が流れるなどして経営難に陥り、一時は廃業閉鎖近くまで追い込まれたらしい。1998年から宿泊を素泊まり限定として食事の提供を中止するなどの再建を進める。嘘か本当かガチで温泉の口コミが高評価な温泉。インターネットが急速に普及段階に入っている時期、北海道を周遊旅行するライダーの口コミや所在地の秘境感、透明度の非常に高い源泉かけ流しの温泉。北海道内の温泉ファンや地元客に再認識されて、やがて道外からも多くの旅行者が訪れるようになったんだって。2017年1月に楽天トラベルが発表した全国秘湯の宿ランキングで4位。秘湯中の秘湯、これだ。おう、雰囲気がすごいのとこんなにセミが鳴くとは。結構秘境じゃないってとこ行くと、マジでここ合ってるのって不安になる場所はちょいちょいあるものの、ここの瀬戸瀬温泉に限っては近くまで高速道路が通ってて、へえ、この辺りに温泉あるんだねは知ってたわけ。ただ遠くから来た人は不安になるかもね。合ってますか、この道で合ってますかってなるよね。現在も電波がないのを確認し、多少不安。水曜日が定休日、日帰り入浴大人600円、素泊まり大人4300円。細かいことは概要欄に。陰泉が売りのこの温泉は日本一の名泉トテプラが貼られた蛇口からは温泉が出る。癖がなく軟水って感じでとっても飲みやすい。ご主人に撮影の許可を取ったら、こんなボロなとこだけど人いなかったら好きにして。なんと言っていいのやら。あざず、ボロではない、レトロである。無色透明単純泉、地下106メートルより自然噴出による純度 100% の温泉。湯量毎分180リットル。特攻、神経痛、リウマチ、胃腸病、血、やけど、切り傷。美肌作りに最適の道内でも稀な良質の湯。この辺りの温泉はツルツル成分の温泉が多いのかな。真ん中にひょうたん型のお風呂が一つだけの超シンプルな温泉。来たタイミングが良かったのか人もいないし、天気も抜群に良くて母光が差してる。リンスインシャンプー、ボディーソープはあるものの、基本はお風呂セット必須。お風呂のお湯も42度くらいで個人的には適温。ゆっくり浸かり休み繰り返していると自然に汗が出て
サウナいらずな感じ。長年愛されるのもわかる。泉質は無色透明の本当に綺麗なお湯でツルツルになる。そしてなんかわからないけどすごく体にいい気がする。なかなか優秀な温泉。外観や内装に多少のツッコミがあっても温泉を目的とするなら合格。この温泉、休憩スペースにある飲泉の持ち帰りが人気。あらかじめ入れるものを持ってくる人もたくさんいるみたい。入り口に持ち帰りする人は100円ご協力くださいって書いてある。貴重品ロッカーは分かりにくいけど入り口靴箱の隣にあるらしい。昭和から時が動いてない感じがいい。ポジティブに行こう。1日3本町営のバスも利用できる。朝9時から夜7時まで。脱衣所に罠がある。ドライヤーである。1分10円、2分20円、3分30円って書いてある。算数か。安くならんのかい。ってことで忘れず10円を用意しないと髪は乾かせない。そして1分なんかあっという間。気をつけろ。来た道には戻らず生田原駅の矢部道から帰宅。通れる期間が限られた砂利道の道路。久しぶりの砂利道。相変わらず電波はしばらくないわけ。電波がつながった時には助かったと思っちゃった。まだ明るいうちに温泉に入ったけど、ポカポカする温泉、すぐ寝るわけにもいかず。でもさすがに夜遅くにここまで来るのは少し勇気がいるかも。最近は施設のしっかりした温泉に行くことが多く、サウナや岩盤浴に入りたくて探してたりする。なんだかんだの昔ながらの秘湯は湯上がり後の満足度が高い。結局お湯の質、なかなか簡単に行ける場所じゃないけど一度は行ってみて。高評価、チャンネル登録よろしくね。したっけ。またね。